喪服喪服。あれ、俺持ってなかったっけか。おう、お前も通夜に行ける格好しとけよ。あ、でも通夜って遺族以外の喪服はまずいんだっけな。いかにも準備してきましたってのは失礼なんだよ、こういう場合。ま、地味な格好ならいいってことよ。それにしても、あかりちゃんこれからどうするんだろう。考えたら泣けてきた。顔洗ってくれ。ちょっとあかりちゃん、そんなとこでぼっとしてないで、向こう手伝ってちょうだい。はい、すみません。まったく、死んでまで迷惑かける人だこと。遅かったな。あかりちゃん探してるんだろ。ほら、あそこ。一声かけてこいよ。あかりちゃんもその方が気が紛れる。まったく最後の最後まで迷惑かけて、砂金なんかに夢中になるからだよ。夢みたいなことばかり言ってるから財産の一つも残せないんだよ。まったくろくでもない人だったね。ひでえおばはんだな。あかりちゃんの気持ちにもなってみろってんだ。あんたは。おばさんも悪気があって言ったわけじゃないと思うんです。だからでも私嬉しかったです。つやもこれでようやく一段落です。私思うんですけど、ツヤが忙しいのは残された人たちに寂しい思いをしてる暇をなくすためなのかなって。時間がぽっかり空いちゃうとその隙間に悲しい気持ちが入り込んでくるから。私一人ぼっちにちゃいましたね。私どうしたらいいのかな。
父さん。私、もう大丈夫です。でも、寂しくなったら、電話してもいいですか？夏休みが終わって、今度会えるのは、冬休みですか？私、お休みのない秋って大嫌い。嘘です。次に会える日をまだかなって思い描いてる時間も楽しみの一部ですから。待って、私、頑張ります。けど、必ず、会いに来てくれますよね。それを、心の支えにしています。はい、もうさよならは言いません。また会えるんですから。私、思い描いています。だってそうしないと未来は変えられないんですもの。